はい、こんにちは。税理を専門税理士川南です。本日の動画は副業向けの確定申告について解説していきたいと思います。副業をしてみたいけども税金や確定申告でなかなか一歩が踏み出せない、確定申告は税金が不安すぎるという方必見の動画になっています。私はオンラインサロンの運営と各 SNS をしてます。またビジネス書2冊出版してます。どれもすべて概要欄から飛べるようにしてありますので、ぜひ一度チェックの方よろしくお願いします。それでは早速副業の確定申告について一緒に学んでいきましょう。はい、それでは本日は副業の確定申告、意外と簡単なので順番に一緒に学んでいきましょう。本日の内容です。副業の確定申告なんですけど、まず最初のステップとして収入には種類があるということを学んでおきましょう。こちら重要なポイントとなりますのでしっかり押さえておきましょう。そして次に雑所得と事業所得の違い、これ自分はどちらに該当するのか迷う方いると思うので、こちらの判断基準をお知らせします。そして最後、副業の確定申告のやり方、記入方法について解説します。そして最後、おすすめ情報ということで副業の計算シートを本日紹介しますので、ぜひ動画最後までご覧になってください。本日の講義のゴールなんですけど、副業をしている方、確定申告の基本を学んで不安を解消しましょうということで、この税金や確定申告は不安でね、副業への一歩がなかなか出ない、またやってはみたんだけど今年初めての確定申告なんだけど副業の申告どうすればいいのかわからないという方向けの内容になっています。では最初にまず押さえておくべき重要なポイント、収入には種類があるということをしっかり押さえましょう。まず一つ目が給与所得と呼ばれるものです。こちらは一般的なものになりまして、正社員やパート、アルバイトしている方はですね、この収入の種類、給与所得と呼ばれるものに該当します。では副業の方はどういった所得に該当するのかと言いますと、こちら雑所得というふうに分類されます。この雑所得の内訳なんですけど、副業やまた公的年金、暗号資産、仮想通貨、印税というものは合わせてこの雑所得というグループに分類されるんです。そしてもう一つ、皆さん聞いたことあるかもしれませんが、事業所得というものがあります。この事業所得はですね、個人事業主やフリーランス、独立起業した方がこの事業所得という分類になります。メインとしてはこの大きな3つが今回の動画では関係してくる種類だと思います。実はこの収入の種類、今挙げた3つ以外にも種類があって、何種類あるかと言いますと、所得は実は全部で10種類あるんです。その他一体どういったものがあるのか、一部ちょっとね簡単に紹介をします。こちらになります。一時所得や不動産所得、また山林所得というふうに、収入は種類によって所得が分類されるということをしっかり押さえておきましょう。今日動画を見ている皆さんが該当する収入は、今言った給与所得、雑所得、事業所得、この3つに該当する。そしてこういったように分類があるということをしっかりここで押さえておいてください。では次にこの雑所得と事業所得の違いについて次のスライドから見ていきましょう。はい、こちら事業所得と雑所得の違いになります。事業所得というのはですね、先ほども言ったようにビジネスをスタートした、独立起業した個人事業主やフリーランス、また自営業という方が該当してきます。そしてもう一つ、雑所得というのが副業や年金、また原稿料や講演料、印税などが雑所得に該当してきます。ではこの事業所得と雑所得、自分の場合はどっちなのか、次に判断基準について紹介していきます。この副業がどっちに該当するのか問題、また疑問に持つことが非常に多いと思います。この判断基準、実は曖昧で難しいんです。そしてですね、雑所得で副業として確定申告をしている方、本当は事業所得だった、また事業所得だと思って事業所得で確定申告していたけども、実はこれは雑所得の副業じゃないかということで、このどちらに該当するかっていうのはですね、現実問題、税務署の方が税務調査に行って実態を確認して判別するっていうことは現実問題不可能に近いです。そのため法改正が入りました。この法改正が令和4年分から該当してきます。この法改正について次のスライドで見ていきます。こういった法改正が入った背景としてはですね、以前と比べて様々な働き方の種類が増えてきたというのが背景にあります。仕事の働き方や仕事の種類が時代背景によって増えたことによって、ますます判断基準が難しくなってきたので、法改正をして対応していこうというふうに思っていただけると分かりやすいんではないでしょうか。
では具体的に判断基準について解説します。はい、こちらが判断基準についてになります。法改正の内容と判断基準を簡単にピックアップしたものをね、紹介していきたいと思います。まず一つ目のポイントとしては、社会通念上事業と言える程度行っていること。ではこの事業と言える程度というのはどういった程度なのか、3つポイントがあります。独立性、継続性、そして反復性があるかどうか。要は年1回や2回の単発的な仕事の場合は事業所得とは言えないので、副業にあたる、雑所得として申告してくださいなということになると思います。この独立性がある、継続性がある、反復性がある、この3つを判断基準として事業と行える程度行っているのかどうかというのを判断することになります。そして次が2つ目のポイントです。収入金額が300万円を超えているかどうかということも判断基準として設けられました。この収入金額が300万円を超えている場合はですね、事業所得と認められる可能性が高いということです。300万を超えていれば確実とか絶対っていうわけではないのでご注意ください。一つの判断基準になります。そしてもう一つ、3つ目のポイントが、取引を記録した帳簿書類の保存があること。これが3つ目の判断基準になります。これらを総合的に判断して事業所得なのか雑所得なのかの判断がされるということですね。この内容については私過去にもう少し詳しく解説した動画がありますので、ぜひこちらの動画見ていただけるとより深く理解できるんではないでしょうか。では次に判断基準の法改正のもう少し詳細の図解を紹介したいと思います。はい、こちらが判断基準の実際の所得税の通達の改正についてのスライドになります。右側に書いてあるのが改正前、そして左側にあるのがこちらが改正後になります。今ピックアップした3つのポイントがこちらで実際通達として記載されております。興味ある方、もう少し知りたいなって方はね、ここをよく読んでみていただければいいと思います。そしてもう一つ、先ほど説明したように収入金額が300万円超かそれ以下か、そして記帳や帳簿書類の保存があるかないかに分かりやすくまとまったこのイメージ図ありますので、こちらの方ぜひチェックしてみてください。それでは次に副業の確定申告、実際どうやって記入すればいいのか、実際の確定申告様子を紹介しながら解説をしていきます。その前に副業の確定申告について大事なポイント、ルールがありますので、まずそちらを押さえましょう。副業雑所得の場合なんですけど、確定申告不要のルールというのがありますので、こちら基本ルールとして皆さん知っておくべき内容になりますので押さえておいてください。前提があります。まず1箇所から給与所得がある方、こちら会社員をしながら副業しているっていうように1箇所からの給与所得の方で、給与所得以外の所得の合計額がですね、所得20万円以下なら確定申告不要のルールというものがあります。こちらお気をつけください。この所得20万円という数字がですね、一人歩きをして個人事業主の方、要は事業所得の方も所得20万以下なら申告しなくてはいいっていう風な勘違い、また誤解が広まってますので、これは間違っていますのでご注意ください。副業をしている方、要は会社員をしながら副業をしている方は、所得が20万円以下なら申告は不要ですよっていう申告不要のルールになりますので、誤解のないようにしっかりと押さえてください。じゃあこの所得20万円って一体どのことを言うんですかっていうね、質問が出てくるかと思うんですけど、こちら実は売上が20万円ではなくて、こちらで計算をします。1年間の収入から1年間かかった必要経費を引いたものが所得になりますので、ここの所得が、要は収入から経費を引いた金額が20万円以下でしたら、そもそも申告は不要ですよというルールです。もう少し具体的な数字を入れて解説してみましょう。例えばなんですけど、会社員をしながら副業で月3万円稼いでいる方がいらっしゃったという前提で解説をします。この場合月3万円になりますので、収入は年36万円、そしてかかった経費が20万円かかったと仮定します。その場合計算すると、先ほどのこの計算例に入れると36万円から必要経費20万円を引いたもの、残り所得は16万円となります。
ります。そうするとこの16万円20万円以下になりますので、確定申告しなくてもいい、確定申告は不要というルールが該当するということになります。これ何も確定申告をしたらいけないというわけではありません。もちろん確定申告20万以下でも出しても税務署の方は受け取ってくれます。またですね、この説明をすると確定申告不要だっていうのが頭の記憶に残ってですね、会社員で働きながらこのように副業で月3万円収入がある方がふるさと納税をしているとか医療費控除があるっていうふうに、こういったふるさと納税や医療費控除は確定申告が必要なものになります。なのでこれを誤解してですね、ふるさと納税医療費控除などがあって確定申告しなければいけないんだけど、所得が20万円以下だから確定申告しなくていいよねっていうわけではないので、ここはご注意ください。ふるさと納税や医療費控除とある人はですね、しっかりと確定申告をして、税金のね再計算をした方がお得になるケースが多いですので、必要な確定申告はするようにしましょう。では次から実際の確定申告の用紙を使って解説していきます。副業の雑所得の確定申告の仕方です。まず2票の方から解説したいと思います。確定申告には1票2票と2枚で1つの申告用紙としてセットで提出をします。こちらはまず2票の書き方から説明します。雑所得の方、要は副業の方は先ほど言ったように所得の種類が雑所得になりますので、この2票の所得の内訳というところにですね、この今赤枠があるところ、これ右側に少し大きく持ってきてますので、こちら見ながら下のこの記入方法を解説してきますので、このように書くんだなというふうにイメージしながら聞いていただければと思います。まず最初所得の種類を聞いてきます。所得の種類は雑所得になりますので、雑というふうに記載をします。次種目のところなんですけど、こちらは報酬とか原稿料というふうに記載がある方は報酬原稿料というふうに書いてください。特に該当する項目ない方は必ず埋めなければいけないというわけじゃないのでご安心ください。そして収入金額を書く欄があります。先ほどの例で言うとね、36万円になるかと思います。そしてこの副業の働き方によってはですね、原則徴収されて支払われているという方も中にはいるかと思います。全員ではないんですけど、もしですね企業からお仕事をもらって源泉徴収されているっていう場合には、こちらの源泉徴収額のところにその用紙を見て記載すれば OK です。次に2票終わりましたので、1票の書き方解説します。はい、こちらが実際の第1票の確定申告の用紙になります。こちら先ほど言ったように副業の場合はですね、1年間の収入金額から経費を引いた金額を記入すればいいので、こちらのところですね、まず収入金額のところ丸1番のところから記載方法を解説します。記入方法なんですけど雑所得になるので、雑所得の業務のところ丸木のところに1年間の収入金額を記載します。公的年金の方はこの上かになりますので、間違いのないように気をつけてください。例えば今回の例で収入が40万円だったとします。その場合は1のところに1年間の収入金額40万円というふうに記載をします。そして次、副業の雑所得は売上収入からかかった経費を引いた金額、所得の金額を記入しますので、今回収入が40万円で経費が5万円だったと仮定します。そうすると1部のところは1年間の収入なので40万円と記載して、次この青のところ、所得金額のところいくらですかって聞いてきます。これも同じく上と同じ雑の業務のところに記載します。ですので丸8番に数字を入れることになります。ここに40万円から経費5万円を引いた35万円というふうに記入すればですね、これで副業の部分の確定申告の記載は終了になります。皆さん思っていたより簡単じゃなかったですか？このように副業の場合には1年間の収入と支払った経費が分かれば副業の部分の記載が終了ということになります。では次にこのかかった売上と経費を計算するにあたってですね、おすすめの情報、おすすめ資料がありますので次のスライドで紹介します。こちらおすすめ情報ということで、副業にかかる雑所得の金額の計算表というものが国税庁から公表されております。こういった表を使ってですね、ご自分の副業の金額、収入金額を埋めていただいて、かかった経費というのをですね、この表を見ながら埋めていっていただいて、合計額を取って、収入から経費、かかった必要経費を差し引いた金額を確定申告に移すということになりますので、こちらの表すごくね便利だと思います。概要欄に URL 貼って
てこちらの計算表シート URL 載せておきますので、興味ある方、またダウンロードしたいなって方はぜひクリックしてみてください。そして合わせてですね、こういったものもあります。スマートフォンで会社の方は、要は1箇所の給与所得が年末調整済みの方が副業を申告する場合の入力例ということで、実際のスマートフォンの画面を表示しながらこのように入力していきますよというような確定申告の流れもありますので、こちらの方もですね URL 貼っておきますので、ぜひ副業の方でスマートフォンで確定申告する方、これを見ながらやればですね、今年の確定申告スムーズに終わるんではないかと思います。はい、というわけで本日の動画は副業の方の確定申告方法について動画で解説させていただきました。私過去にですね、実は年金受給者確定申告これで OK という動画出しておりますので、もし本日の動画見てる方で年金の確定申告の方を知りたいって方はですね、こちらのシリーズもありますので、ぜひそちらの動画も見ていただけると嬉しいです。私はオンラインサロンの運営をしております。オンライン上で税理士を味方につけるということで Facebook の非公開グループで運営をしております。メリットが4つあります。まず1つ目、税理士専門家に質問と相談を24時間することができます。文章で来た質問に対して私が直接文章で返しますので、チャットのようなイメージを持っていただけるとイメージしやすいかと思います。2つ目のメリットは起業家コミュニティ情報共有の場ということで、メンバー全員起業家またはね一人法人の社長なので、情報交換がお互いにできるということで非常に好評です。そして3つ目、私が平日毎日ビジネスや SNS の裏側について投稿した記事が上がります。この記事の購読権利がオンラインサロンにはついております。どの記事もオンラインサロンのみだけに投げている内容になりますので、こちらが3つ目のメリットとなります。そして4つ目、定期的に Zoom サロンを開催しております。 Zoom 上で直接私に質問相談することができるのと、またその他のメンバーと交流できて情報交換ができるということで、こちらも非常に好評です。サロンメンバーにはこの Zoom の参加権利というのがついております。以上4つメリットあります。オンラインサロン詳細知りたいな、気になるなという方はですね、概要欄から詳細飛べるようにしてありますので、ぜひ一度ご検討ください。参加お待ちしております。私はビジネス書2冊出版しております。またその他各 SNS もしてますので、ぜひフォローしていただけると嬉しいです。また税理士川南の YouTube チャンネル、フォローしてない、チャンネル登録してないって方はぜひチャンネル登録の方お願いします。またコメントや感想をいただけると励みになります。そしていいねボタンもぜひお願いします。来た感想すべて目は通しておりますので、皆様からのコメント感想お待ちしております。はい、というわけで本日の動画も最後まで見てくださりありがとうございます。今日は確定申告シーズンということで、副業の確定申告について初めて私の YouTube では動画で紹介をさせていただきました。今後もですね、自由業フリーランスに役立つ動画どんどん出していきますので、チャンネル登録してお待ちください。元の動画でお会いしましょう。自営業専門税理士神奈美でした。それではまた。